もくてもいいんだよ。わあ、綺麗、晴れてる。雨降ってる、雨降ってる、雨降ってる。クイーンズタウンから10分ぐらい。グレノーチ山というか山あいの村に来てる。雨が降ったり日が差したり。綺麗な感じです。すごい風が。川がだいぶ急になってる。グレノーチーからクイーンズタウンに戻ります。海みたいな色ですね。湖で綺麗です。1 hour later。マックに来てしまいまして、ちょっとなかなかの絶景のマックで、せっかくだからここにしかないのを食べたくて、キウイバーガーっていうのを、キウイバーガーですね。じゃん。どうかな、味は。トマトが入ってます。食べてみます。ニュージーランドのマックでナゲット買っちゃったんですけど、なんか知んないけどすんごい薄い、すごい尋常じゃなく薄いっていう。味はまあ同じですけども、薄い。からミルフォードサウンドに向かっているところです。この一面に草原があったので休憩をしてます。
フォードサウンドに来てます。かっこいいと思って。さっきのトイレのお姉さん優しかったんだけど、多分助けたくなるんだろうか。あんまりにも変な人が変な行動してると思って。そうだろうね。こうやってトイレのこのさ、トイレのボックスこうやって覗いてしまったから助けてくれたんだね。いや、かっこいい。そこからの船に乗ります。後で聞いてみるとすごい。すごい山に囲まれています。ミルフォードサウンドです。It's awesome. 滝に近づいてきました。うわー、これ出た。濡れる。おお、ちょっと濡れた。いた。オットセイ。さっきあれが泳いでたんだね、一人。かわいいです。めちゃめちゃになった。